将校らの活躍で脅威は無事高青山を突破した。これで脅威は無傷のまま巨匠に潜入できるはずである。討伐私たちの鮮やかな活躍により脅威殿は無事高青山を突破。これで傷一つなく巨匠にたど脅威は強い。怪我がなければ一人で何とかするだろう。では参りましょう。新たな未来の私たちの軌道今日こそ主天道寺を捕らえるぞ。時は有限なのだ。いつまでも追跡劇を演じるわけにはいかない。今回は正面から巨匠を攻めよう。無理はせず敵の注意を引くよう努めてくれ。その間別動隊は西より城内へ潜入する。密かに人質と四天王寺を晒すのだ。ようやく気づいた。わしの主治に行くんじゃ。誰にも邪魔させんぞ。このども奴らを消し出せ。見張りが巡回しているようね。見つかると厄介だな。慎重に行きましょう。ここに正妻殿が囚われているはずだが、一部屋ずつ探していくしかないな。ここまでよ。脅威はどこかに隠れているのだろう。かくれんぼのようで楽しいな。すでに一度経験したこの戦い、今の私には全てお見通しです。ありがとう、助けに来てくれたんだね。おねね様を救出できた。なら本気で行かせてもらう。あなたは脅威と申します。正妻という女性を探しているのですが、他にも囚われの女性がいると聞きます。ですがここには私だけです。救いくださるのですね。ありがとうございます。一人では動けず途方に暮れていたところ、私も同行させてもらえるだろうか。位置は無事だったか。ああよかった。正直もうダメだと思っていた。ありがとう。これで人質は全員救出できた。あとは四天王寺を捕まえるだけね。なに、わしの女たちが奪われたじゃと。いい、すぐに取り返せ。全軍進軍させろ。無事正妻を助けられたのだな。安心したぞ。
聖祭殿、なぜこのようなところに。少し前に別の方に助けてもらう。なんと、ごめんなさい。でも憑依殿には感謝しています。何の義理もないのだ。やってられるか。おい、四天童子、このクズ、もう一緒に来るんだよ。お見事なお手並みです。さて、改めて問おう。お前は何者だ。名は四天童子。それより他は何も知らぬ。では問いを変えよう。己が何者か知りたくはないか。お前がその答えを持つというのか。いいや、おそらく答えはお前の中にある。それを引き出す手伝いをしようというのだ。この私に協力する。その代わり我らにも協力してもらおう。いいだろう。まあ結局顔がいい方が勝っちまうかな。時を超えて救われたとは、にわかには信じがたい話ですね。しかし今ここに私がいること、それが何より命を救われた恩義に報いるため、今日白夜これより共に参ります。私たちの思い